精神科医で横田充さんという方がいまして、僕古い知り合いです、もう15年ぐらいのもう知り合いなんですけれども、その方とは、仕事柄もあるんですけども、音楽も大好きで、その人も歌って三振も弾く人で、ずっと交流を続けてたんですが、その人からある時、多分やまゆり園事件のことでなんかいろいろとやり取りしてる時にですね、こういう人がいるんだ、この人の文章いいから五十嵐君絶対共振するはずだよ、共振というのは共に触れるですね、するはずだよって言って送ってくれた文章がありまして、木村祐介さんの書いた文章だったんですけども、でその文章を読んで、その中に、野良人たちの燃え上がる肖像という小説を書いてるってことが書いてあって、僕も河川敷の歌を書いたりとかしてた時期だったので、あ、すごい持ってきてますね。素晴らしい。すごいな。俺も持ってくればよかった。あれもいいんですよ。そのジャケットって言わないんだ。表紙、ね、表紙もね、素晴らしいあの表紙で、でその小説をすごく読みたくなって、で早速購入して読んだら、ものすごく引き込まれまして、何せまず第一に僕が普段通ってるところが舞台なんですね。僕は川崎から東京に通勤していて、多摩川を渡ってるんですけども、その渡ってる多摩川の鉄橋の下に、多摩川河川敷に、暮らしている、野宿している人たちの、が主人公の物語になっていて、それもまず驚いたのと、あとどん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 引き込まれていって、で僕が自分自身が今一番欲しい言葉、自分自身が今生きるために必要としている言葉がなんかその中に全部入ってるような気がして、でうわーって読んでるうちに、もう頭の中では、これはもう歌にしたい、歌にしたいということで歌にしてしまいましてですね、全く最初は本人に許可もなく勝手に歌い出しましてですね、もう歌うたいってそういうちょっと軽薄なところがありましてですね、でそんなことやるうちに、横田充さんがちゃんとそれを木村さんに伝えてくれまして、こんな風にして歌ってるんだよっていうことで、で非常にそれで木村さんも了解してくれまして、でもうやったっていうことで、こっちもそれからガンガン歌ってます。もうこの歌が僕らのテーマソングみたいな感じで、去年もずっと歌ってて、なんとライブ版 CDR にはですね、なんとこう2バージョンも入ってるんですね、この歌ね。本当は3バージョンぐらい入れたかったですけど、そこまでやるとやりすぎかなっていう2バージョン、最初と最後にこの歌が入っております。おたけびという歌です。Yep。今日も最後に歌いたいと思います。おたけび、聞いてください。OK、行きますか。なんかみんなにプレッシャーかけちゃったかな。大丈夫かな。こけんなよ。そうね。おたけび。Yep。の中生き延びるために逃げ場を探して一人キビスを返す目覚めた野生に身を任せて、
叫びが上がる。逃げろ隙間を目指して、排除された戦時期に追い詰められる野良人たち。土手にはカミソリのついた金網が張り巡らされ、告発は政府に不景気扇動罪で封じ込まれ、ついに金で買われた者たちが河川敷に火を放つ。受けずにいいギター弾いてくれました。リードギター森田博士。